おや？僕の新作を2番目に読んだ子だね。ぜひ感想を聞かせてきじゃん。いや、君のおかげでアイデアを取り戻せた。これで十分。きじゃん。おや？僕の詩が気に入ったのかい？近づかないで。きさん、まだ出来上がってないから完成を楽しみにしててね。